こんにちは。開運案内人池田芳香です。さて今日はですね、例えばですよ、例えばね、なんでお金が足りないんだろう、なんでお金足りなくなるんだろうってね、これね、不思議に思ったことってありません？ありませんか？なんでお金が足りなくなるんだろう、そういうふうにね、不思議に思う。これね、意外かもしれませんが、お金が足りなくなるっていうのはね、不思議に思ったことがあるっていう、そういう方、ある特別な金運の持ち主かもしれないんです。特別な金運というのはですね、これ占いなんか見てますとたまに出てくるんです。何々のきっかけ、ね、何々が天気になって、天気になって金運が上がります。この何々のきっかけ、天気ってね、聞いたことありません？天気っていうのはある時から急にですよ、急に物事が良くなっていく、急に物事が好転する、急に人生が変わる、人生が好転するというあれですね。まあ、もちろん金運もそうなんですが、まあ、金運を筆頭にしてですよ、良縁、良いお相手を待たれている方っていうのはね、良いパートナーに恵まれますし、まあ、転職とか就職なんかもそうですよね。後から振り返ってみますと、あの時私の人生は変わったんだとかね、お金も苦労しないで済むようになったですとかね、人間関係もあの時からすこぶる良くなったなとかね、まあ、そういう人生の転機ですよね。転機、健康も不調続きだったのが、気がついたらピタリとその不調が止まってた、そうなるきっかけ、転機となる出会いみたいなのがね、あるわけです。で、大事なことですから、もう一度お聞きしますよ、ね、なんでお金が足りなくなるんだろうって、例えば何かの支払いの時にですとか、急にお金が必要になった時とかね、ありますよね。そういう時になんか不思議に思ったことありません？不思議に思うも何も、そりゃ足りないから足りないんだろうってね、まあ、そういう話じゃないんです。そういう話じゃなくて、まあね、本当だったら自分はお金の心配なんかしなくていい、お金の心配なんかするはずがないんだ、お金に苦労なんかするはずがない人間なのに、それなのになぜかこうなっている、なんかおかしいな、まあ、何かがおかしい、まあ、言い換えるとですよ、この感覚、何かモヤモヤした感じと言いますかね、今の自分はどこかおかしい、本来の自分とはね、どこか違うんじゃないだろうか、今の私って本来の私と違うんじゃないかな、今の私は本来の私と違うような気がする。これね、中には何かに縛り付けられているような感覚の人もいます。縛り付けられているわけじゃないんですけど、まあ、縛り付けられているようなね、そういうね、何か重さみたいなものを感じられてね、感じたりしているわけですよ。で、それがね、何かモヤモヤした感じ、そういうふうになったり、まあ、感じたりするわけですけど、まあ、ちょっと今日は私難しい話してますかね、分かりにくいかな、分かります、これ分かりにくいかもしれないな。でもね、中にはですよ、分かる分かると思って、あ、これ私のことだとか思って、これ聞いてね、ズドンと打たれたような感覚になる人もね、中にはね、いらっしゃると思うんですね。あなたいかがどうですか？そうじゃありませんか？でね、具体的なこと、こういうことね、書いてこられる方もいらっしゃるんです。
メールねよくいただくんですけど、まあ、これご家庭のお話とかもありますのであんまり詳しくは言えませんけどもね、まあ、読ませていただきますと、例えばねある女性の方です。その方、占いでもね金運は良い方だとよく、まあ、いつもよく言われますと、ね、自分でもそういう自覚はありますと。で、宝くじでも10万円とか30万円とか当たってね人からびっくりされたこともありますとね。で、私はお金に苦労しないと昔から言われてきましたってね、こういうふうに、まあ、おっしゃる書いてらっしゃるんですね。で、自分も子供の頃からそう思ってきたのにお金が足りなくなるのはなぜなんだろう。金運がある方の自分が本当の自分のはずですと、ね、困っているのは何かおかしい、何か変な感じがします。どこかで運の歯車が狂ってしまった、ね、まあ、そういうふうにね書いてらっしゃるんですね。どこかで運の歯車が狂ってしまった。もうね、これね、これが答えなんです。まあ、何の答えかと言いますと、冒頭で私言いました。なんでお金が足りなくなるんだろうとね、こういうふうに不思議に思うっていうのは、本来のあなたが本当はね、金運をはじめね、恋愛も素敵な人間関係も健康的な心も体も本来なら全て整っている、全てある、全て持っているのがあなたなんです。これね、もともとないのであれば足りないなんて不足を感じるはずってねないんですからね。お金もそうです。本来ならば全て整っている、全て持ってるはずなのに、それが欠けた状態、不足している状態っていうのは、まあ、その時どう感じるのかね。そう、不思議だ、なんかモヤモヤする、不思議だと感じるわけです、ね、これちょっと話つながってきたの分かります、ね、でね、本来のあなたがいるとすればですよ、何かのきっかけでさっき言いました天気ですね、きっかけですね、きっかけ一つで運命を変えることができるんです。私たちは幸せになるため生まれてきたんです。不幸になるため生まれてきたんじゃありません。ね、そうですよね。まあ、そうですよねなんてね、誰かに確認するまでもありませんよね。言い切ります。幸せになるためあなたはこの世に生まれてきたんですけれどもね、この世にはその人が幸運に生きていく、まあ、その人の人生をねこう邪魔するものがねいくつもあるわけですよ、まあ、例えば金運一つにとってもね、自分に稼げるのは最高でもせいぜいこれぐらいだとかね、だから自分の稼ぎはこれ以上はいかないだろうみたいなね、こういうのを何回か話してますけども、自分で自分の収入に制限をかけてしまうお金のブロックね、そういうものがあるんです。本当はね制限なんかないんだけど、これもね金運の邪魔をする。他にもお金は人生を狂わすとかね、まあ、お金っていうのは絶対に苦労して稼ぐべきものだとかね、まあ、世間からあるいはね親からですとかね、あるいは学校教育で学校の先生から刷り込まれたブロックみたいな、そういうものもありますよ。でね、特にこの学校教育のブロックなんかはね、影響してるとね、これちょっと最悪でね、お金は苦労して稼ぐものだ、だから稼げないのは学校、だから稼げないのは苦労が足りないからだなんてね、まあ、努力してないからだとかね、ね、こういう話がねちょっとひっくり返ったりしてますからね。だから努力してますって、苦労なんていうのは嫌っちゅうほどしてますよね。でしょ、金運一つとってもこういうふうに邪魔するものってね、こんなふうに5万とあるんだから。一人の人間がただ純粋に生きようとしている、幸せに生きたいと願っている。しかしね、
その人の幸せな人生を邪魔するようなものなんて無数にですよ。言ってしまえばね、数えきれないくらい星の数ほどこの世にはね、あるわけですよ。そうするとね、本来の自分はこういうのじゃない、金運一つにとってもなんでお金が足りなくなるんだろうってね、そういうふうに不思議に思うことになるね。それって本当はさ、不思議でも何でもなくって、その人が本来の自分に気づいているってことなんですよね。あなたが本来の自分に気づいている。本当はね、もっと運がいいはずの自分がいる。だからさ、金運の預金通帳があるという話をね、私がするときですよ。それにね、そこにね、この金運の預金通帳にこういう金額とか書き込まれるのは、こういうのね、まあ、こちらもですよ、これ。これはね、ただの夢の話じゃなくて、一つきっかけさえあれば、そういう自分になれる、戻れる、本来の自分に戻れる、そういう話。本来のあなたのことなんだよね。もともとプラスの心持ちが強くて、もともとですよ、人の役に立ちたい、まあ、家族はもちろんだけど、誰かの役に立ったり、社会に貢献したり、まあ、その中でお金というのが生まれて、感謝して、感謝されて、ありがとうって言ってね、いえいえ、こちらこそありがとうございますって、お互いにそう言って感謝の輪、幸せの輪、幸運の輪、ね、前にも私言いましたけど、お互いに感謝して生きていく、そういう幸せの輪、幸運の輪というものの中に私たちはつながっている、ね、これが本来の私たちの姿ですよね。ですから今の世の中にいて、まあ、さっき言った何かモヤモヤした感じ、現実に対するどことない違和感みたいなのを感じてらっしゃるとしたら、あなたのその感覚っていうのはね、多分正しいものを本当に捕まえようとしているわけ。そういう目に見えないものへの感覚っていうのはね、アンテナと言いますか、その人を正しい方向に導こうとするこうレーダーみたいなものだからね。そして今からね、冒頭から話しているなんでお金が足りないと思う時のその不思議な感覚、何かモヤモヤした感じとか、世間へのこのね、世の中への違和感みたいなもののこれ正体をね、こうやってね話そうと思います。まあ、またこのおっさんなんか変な話するとね思われるかもしれないけどね、ほら赤ん坊とかさ、ちっちゃいお子さんとかいるでしょ。まあ、身近にねいらっしゃったりするとねわかると思うんだけど、大抵ねこれ大人ってね、赤ん坊とかちっちゃいお子さんを見るとね、あやそうとするんだよね。ベロベロバーとかね、高い高いとか言って持ち上げて笑わせようとしたりね、まあ、喜ばそうとするんだけど、まあ、逆にこれびっくりしてギャーンって泣かせちゃったりしてね、まあ、それ私のことだけどさ意外とこわもての人がさ、ベロベロバーとか、いないバー、いないいないバーとかね、やったりするのを見るとさ、あら意外といい人なのねなんてね、まあ、思ったりするんだけど、あれね、まあ、人っていうのは本能的にさ、こうやりたくなるんだよね。ベロベロバーもさ、高い高いもさ、いないいないバーもね、これさ、知ってる？世界共通なんだよね。英語だとほら、いないいないバーはほら、ピーカーブーって言うじゃない。ね、ピーカーブー。世界共通なんですよ。なぜかと言いますと、嬉しい気持ち、ハッピーな気持ち、楽しい気持ち、笑い。ね、笑顔っていうのは、赤ちゃん、小さいお子さんを幸せにしていく、幸運な人間に育てていくのに欠かせないものだからですよ。赤ちゃんや小さい子を幸せにしていく、
幸運な人に育てていくのにね、欠かせないものって、今私言いましたけど、赤ちゃんや小さい子ばかりじゃないよね。もちろん嬉しい気持ち、ハッピーな気持ち、楽しい気持ち、このね、笑い、笑顔っていうのはさ、大人になってもね、そうなんですよ。その人を幸せにしていく、幸運な人になっていくのに欠かせない心の温かいエネルギーなんだよね。赤ちゃんがさ、ほら、おっぱいを飲んですくすく成長していくようにですよ。人間は嬉しい気持ち、ハッピーな気持ち、楽しい気持ち、笑い、笑顔、そういう心の温かいエネルギーで幸せになって、幸運に生きていけるわけです。そしてね、この力は目に見えない世界からも働きかけているわけ。ご先祖様から見たらさ、私たちっていくつになってもさ、赤ん坊や小さい子供と同じ、ね、同じなんですよ。まあ、ベロベロバーじゃないけど、いつもハッピーな方に持ち上げよう、引っ張り上げようとするわけ。だって、そっちのハッピーな方が本来の私たちなんです。ね。ありがとうって、お互いに感謝の輪、幸せの輪、幸運の輪という中にいる。これが本来の私たち。つまり、本来のあなたなんです。ですから、現実との間にね、ズレを感じるとか、不思議というかね、違和感を感じてしまったりするっていうのは、それね、当然なんです。それでね、私がこうやって何かの例え話を面白おかしくちょっと話してみたりね、宝くじ、高額当選10億円、12億円だとか、臨時収入、お小遣い、毎月100万円。中には毎月300万円って書いてた人もいたよね。まあ楽しいよね、これね。ワクワクする。まあやって、まあ、こうやってワクワクする話をするっていうのは、やっぱりね、同じことなんです。目に見えない世界、その力、見えない力で私たちにとって大事な大事なきっかけ、生まれるからなんです。さっき私言いました、何かのきっかけ、一つのきっかけですね、一つのきっかけで運命は変わるんだ、変えることができるんだ。ほら、心が変われば行動が変わる、行動が変われば習慣が変わる、習慣が変われば運命が変わるんだってよく言うじゃないですか。ですからね、これは何でもない。これから現実に、これから本当に現実に、これからあなたに起きることなんだよね。あなたはこれからの人生をもっと豊かに楽しむことができるんです。それが冒頭で言いました、不思議な感じがする、不思議な感覚の正体。一つのきっかけが転機になって金運が上がる。物事が好転する、人生が変わっていく。今言った金運もそうですし、良縁、良いお相手、良いパートナーもそうですしね、転職、就職なんかもそうなんです。新しい良いものを手に入れる、そこにはきっかけがあるんです。大事なきっかけですね。ワクワクすること、嬉しいこと、ハッピーな気持ちになること、楽しい気持ち、ね、笑い、笑顔、想像すると笑顔になるようなこと、ね。で、また、いつものように宝くじ、高額当選、金運の願いでも結構です。コメント欄にね、ぜひ書いてみてください。そういうね、心の温かいエネルギーが人を幸せにするんです。まあ、なんだってね、コメント欄だと読めばその人の温かい心ですとか、ハッピーな気持ち、笑顔とかね、そのまま見えますからね。そしてこの力、目に見えない世界からの力、見えない力は
働きかけてくれるわけです。あなたに働きかけてくれるわけです。ね。助けてくださる皆さん、ありがとう。ありがとうございます。皆さん、ありがとう。ご先祖様、ありがとうございます。どうか見守ってください。これからもよろしくお願いします。ね。それでは、ご視聴いただき、ありがとうございました。次の動画でも今のあなたにぴったりのお話をしていきますので、では次回の動画でまたお会いしましょう。開運案内人池田芳子でした。